2回戦はとってもスリリングなゲームをご用意しました。アルカナグラグラゲーム。これまた有名な基本ルールは皆さんご存知ですね。タワーを崩さないようブロックを引き抜き、さらに上に乗せていくゲームです。オリジナルルールとしてブロックには番号が振ってありますので、番号に対応した質問への回答をお願いします。初体験はいつ？ずっと合コンのノリなの？公序良俗に反することは回答できませんよ。みんな頑張ろう。茶番。それでは1回戦の勝者ダークパレス様から逆回りでいきましょう。はあ、15番の質問こちらです。人を殺したいと思ったことはありますか？ない。僕はさ、楽しいだけの人生がいいんだ。苦労も努力もしたくないの。人を殺したいって考える時間が無駄。ふん。ふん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 。お次、レッジ様お願いします。11番質問はこちらです。人を裏切ったことはありますか？なんかスゴロクとテンション違くない？ふん、そうでしょうか。ない。一度もだ。おお、かしこまりました。お次。俺か。12番リズ様への質問は自分に自信がありますか？あれ微妙に軽いな。自分に自信か。あるっちゃあるし、ないっちゃない。どっち？時と場合によるよ。大体みんなそんなもんだろ。僕はいつでも自信あるけど。はいはい。では次、失礼して。5番の質問です。あなたのせいで死んだ人はいますか？やっぱなんか変じゃない？いないですよ。ですよね。やだな、人が悪い質問ばっかり。盛り上がんないじゃん。次こそ楽しい質問来い。物を盗んだことはありますか？またそういう感じ。ん？へえ、何？前科持ち？違う！ないって、そんな。ねえ。